かしてくれてて、いや、昔から言ってるんだっていう、言っております。だけれども、世界平和平等なんてね、もともとね、宗教が発達したなんて言っているんですけども、元の日天天国の神様に届くことが進化なんです。これは、前にも書いてある通り、火星にも昔は人間は住んでいたんだけど、生活してたんだけど、それは壊れてしまったって言っている通りに、地球もまた壊れてしまうんですよ。進化じゃないんです。廃化なんです。そういう状況、その私が書いている原子力、そのウランとかね、プルトニウムには人間は手をつけてはならない掟があるのに、そこに今手をつけているわけです。最近ですね、新聞で自分の言葉で考えてたらね、この世の中生きていけないんです。そういう人が年取ってから地方症になってるんです。地方症ってなるのは自分だけ自己主義の人間です。心が小さい。そういうふうにならないように、全体を考えて生きていただきたいんです。自分のことだけ考えるので、全体を、そしてみんなの幸せを考えて生活していけば、その別天天国というところに行くんです。そして、私が言っているこの神通っていう力、振玉っていうのは、世界でどこでもやることもできないんです。その技術は誰も持っていないんですよ。日本にも数多く宗教っていうのがあります。全国的に。数えきれないほどあります。その中に神様から直接力をもらって、じゃああなたの体がここ悪いですよなんて言う人誰もいない。世界探したって。そして神様と話ができるようになって、そういうことを言える人も一人もいないんです。この地球っていう国できてから今まで誰もいないの。いろいろね、モーデとかキリストとかいろんな人がなんとかなんとかっていうどこの人が生まれて、来たとかそうやって調べてずっと遡っていくとこの日本にたどり着いてくる。そうするとお救いも必要になってくる。怖くなってくるわけです。そういう自分たちの教義言って活動してきたことが間違いだったっていうことに気がついてくる。どんなにこの世の中で人間が悪いことしてもいいんですけど、お金をいっぱい貯めたって、その人はね、必ず死ぬんですよ。そのお金を持って天国になっていけないんですよ。そうかといって、自分の生活できる範囲内でお金を持っていれば結婚してね、平和に暮らせるんですよ、みんな。だからお金を持っていったら幸せだというのは空想であって、誰一人として幸せだなと思って暮らしている人はいない。自らここで戦って悪いことして自分で作り出してテロが悪いなってテロを作り出してテロっていうのは国じゃないんですよ。もう一人一人の魂との戦いですから絶対勝てるわけないんですよ。そして目標を決めて武器を持ったところでそのテロを絶対に打ち潰すことはできないんですよ。それはいい例として台風でも竜巻でもこの、春夏秋冬とか温度の調整それを全部神様がやってるんですから人間の力でいくら大量破壊兵器があろうが核を使おうが神様のものであるのですから制覇なんてできるわけがないんです。だからそれだけ愚かな宗教だということです。そして宗教には神は存在していないんだということです。宗教は宗教だって。宗教だったんですよ。でも、それを言えるのには、今までずっと人間がこの世界で暮らしてきたけれども、僕一人でね、言っているんです。だから、世の中は本当にね、ひっくり返ってしまう。次の本を読んだら、僕今まで9冊本出版してきましたけど、この本というものは、キリストがいろいろ今まで手紙を書いて、弟子たちに教えてきたものと同じです。それに私のはプラス技術なんです。その
神様と話をするところと、今日の話というものは、人間がですね、人を殺してしまったら罪なんだということをここで言いたいんです。そしてその罪というのは自分のお父さんお母さん先祖にもあると。その先祖がですね、供養しなかった、神も仏もいないんだと。今宗教というものを信じて、神も仏もいないんだということをやってる人はやっぱり子孫が苦しいんです。順調にいって生活したなと思う頃、おかしくなってくるわけです。私も本も来年には出版するということなんですけど、だいぶできてきましたので、夜ちょっとね、皆さん眠れねえからって言っている人もいますけど、僕は夜中起きたり、そしてちょっと通信したものを見物に取ったりね、夜変えたりしているんです。だから仕事してうちに行ってワンタブルとパッともう寝ちゃってね、ちょっと起きて、そしてまた本書いたりして、ざっと今、そうですね、100ページぐらいできましたかね、まとめていくわけですけども、宗教は宗教だったんですよ。何も今の法律と同じなんですよ。それを自分たちに都合いいことをやってきたに過ぎなかった。そこには神は存在していなかった。神は神なんです。宗教は宗教なんです。都合いいこと、それを信じて競争してきたんです。競争してきたところで、限られた物質です。一番私、最初に書いた本が自然友禅なんです。自然というものは限りがあるんだということの一番最初の本なんです。限られたものを競争してですね、奪い合って、そういう人間が利己だっていうことですけど、この地球で生活している中で一番馬鹿げたことをやっているのが人間なんです。競争なんかしなくてもいいんです。暮らせるんですよ。アメリカのあれができてから弁当だって売れなくてもね、それはもう捨てちゃってね、そういう無駄なことをやっているんであって、原発なんかなくて、日本が豊かであれば観光立国といってね、大きな心、人間の日本人の心のいいところを表して、そして、人と話をしながらむつましく生活できるんです。そういう悪い宗教がなければですね。そして日本の神道って、僕がほんじゃ神道だから日本の神道と同じかって言ったらそうじゃないんです。全国の神道の方にも僕お参り行って、じゃあ自分のために言ってるかって言ってんじゃなくて、神様にこういうことを修正してくださいということで私お参り行ってるんです。この前も那智大社に行って水害があるからって言ってお話ししてきたんですけども、それをやっぱり頭に入らなかったんですよ。そして境内に土砂が崩れてですね、大変な思いになっておりましたね、水の害で。そうするとなんかユダヤの方では1っていう揃うって1は昔からそういうことあるんだって言っているんですね。今度僕は1っていうのは悪い人が好きな数字だって言えば、僕はユダヤの方の直接とかそういう勉強したことないから1日ってあるんだって。だから11月11日が危険だよって今度僕が言ったら、今度それに合わせてくるんですね。ユダヤの方がどうのこうの。ユダヤの方は天津神の親神なんだって。ユダヤ教でできた時点が天津神の方向の下の方なんだっていうことなんですよ。だから11月11日って言うと、それは大変だねって言いますよ。そしたら今度僕が今度ここで今日発表するけど、11月11日は地震はない、言います。ここでそういう真似しているんじゃないかとかなんとかって言ってるから、アメリカで海でそういう爆弾が水爆をやったから
31日起きたとか、なんとかとか言うたり、いろいろするけども、何も僕はそういうことは言いたくない。そんなこと言うんだったら、その人、言ってる人が調べればいいんですよ。市町長だって、それだけの施設を持っているんだから、僕に頼るんじゃなくて、そういうことは自分で、実際に人間がやってるんだったら、人間を呼んで、そういうものを調べればいいわけですよ。僕に頼る必要ないわけですから。なんかね、僕が言うと、僕に合わせてこう、世界中をこう、なんとかなってくるんですけど、そうじゃないんですよ、僕は。僕は僕で神様と交信をとってやってるんであって、3月の末の新潟で地震だってもう1年前頃から僕発表して本出したのが5ヶ月前ですからね、読んでたのが。それでピチッと当たるし、悪いことをするから地震がなるんだよっていう、ハイチの地震もそうですね。11だっていうと、11にやっぱり絞ってくるんですけども、僕がそういうふうに言うからするんであって、今度11月11日は何もないって、地震だから人間がやってんだ、悪い人間がやってんだってこう決めるんだけど、地震じゃない違う方向だったらいいわけですからね。でも1は悪いんだよと僕言ってる。10月1日あたりは、栃木県の知事選挙じゃないですかね。今、期待できるのが、今度、小沢さんが、16日から西ドイツに行きます。森裕子さんと松崎っていう副幹事長で行って、アルトハイマーって環境大臣と会ったり、あと実際に、クリーン再生可能エネルギーとか、新クリーンエネルギーとか現場を今度見てきます。そういうふうに行くのも小沢さんだけですよ。僕も前からその原発というのはゼロっていうことはざーっと言ってきました。そして小沢さんも今地域主権よりも、ゼロ原発ということが第一条件として今後政権で戦うということを、僕もそういうことにありでちょっとは関与しておりますけど、16日から20日まで向こうに行ってきます。そして、そのことによって選挙にですね、非常にあと11月11日という12日に小沢さんの無罪の判決が出てきます。それとその原発ゼロっていうのを合わせてですね、選挙運動をやって、そして米国主導でもない、官僚主導でもない、大企業中心でもない、新しい、日本っていうかな、日本だけじゃないんです。世界を構築するためにですね、本当の人間の幸せという、ことを、するためにですね、私も応援しているんです。その前に、私は宗教が問題あるんだということを、今、世界の誰もがですね、気づいていないんです。宗教は宗教で、神ではなかった。神とは全然関係なかったんだ。ということを、ここで今まで気づいている人いたら手を挙げてください。もういるの？いたんだったら僕の本を出版したところを読んで、それは言えるわけです。こうやって、親神がいるんだよとかね、こうやってざーっと本に書いてきたんですから、やっぱり宗教にも神があるということを皆さん信じてきたからそういうふうに言ってるんであって、そうだったら僕に対して、僕はこの天地会を設立した当時からアメリカは良くない国だって言ってきたんですから、それを言うなとかって言ってきたんですよ。僕は最初からこの世の中こんなことやってたら人間がね破滅するからっていうことで前提で僕言ってきたんですけど、手を挙げるっていうのはおかしいよ。それは分かんなかったんですよ。宗教は宗教だったんですよ。神は神だった。
神だってことは分かんなかったね。宗教だったなって分かってなかったんですよ。これは僕言ってることは、